なかなかの手だれのようだ。だがここまでだ。勝負だ！覚悟しろ！
らぬか。奥州隊、生きてたか。水喧嘩になりそうだな。出すなよ。やっほーって無反応はやめてよ。俺がバカみたいに思えるよ。意がないな。語らずとも伝わってくる確たる忠義の念が。やるじゃねえか。よっしゃ、俺たちも気合入れてくぜ。尊権様の皇帝、尊権の護衛か。殿のため、私も引けぬ。互いの主君への思いをかけて、いざ。皆、今こそ闘志を解き放て。敵陣を強襲し、すべてをなぎ払うのだ。この龍玄徳に預けてくれ。全軍敵本陣へと強襲せよ。俺様が相手だ。覚悟しやがれ。これ以上逃がせよ。私が必ず止めてみせる。負けるわけにはいかん。旅のため、仲間のため、我が志のため。
士官が天をつかむ様、しかと心に刻むがいい。危うさは承知の上での突出です。これで頭を冷やせ。皆さんには分かるでしょうね。行くぞ。出過ぎた味方の後始末だ。身の程を知るな。何で勝てると思ったか。戦を甘く見るとどうなるか思い知れ。身の程を知るな。時の敗北など構えません。そこの方、助力願えませんか。あなたと戦うか。それで頭を冷やす。悲しみよりも楽しい気持ちが勝っている。これで頭を冷やす。そろそろ本気を出してくれ。これで頭を冷やす。楽しい時間が、そろそろ引くべき頃合いかな。敵将、私が討ち取った。待っていたぞ。深追いは命取りとなること、教えてやろう。おかげで助かりました。それで頭を冷やせ。やはり私の役にはなかったようです。これほどの災とは、私の予測を超えられるのはあなただけです。私の道を阻む者どもがいる。何のつもりだ。これで頭を冷やせ。お前の力を試してほしい。では細かいことは分かんねえけど楽しもうぜ。これで頭を冷やせ。はーい、止まって。これを倒さないとお姫様は手に入らないよ。身の程を。よもや息子と武器を争うことになる。父よ、笑えぬ冗談だ。今すぐ引かねば地に伏すことになる。人の妻を奪わんとする不発者め。成敗してくれる。私に感じさせてくださいませ。たけだけしく大きな力、素敵ですわ。この身も心もあなたのものです、我が君。シーン、これよりは私の傍らに座り、新しき世の姿見せてやろう。今や諸君は緩慢に滅びの道を歩む。身の程を一息に引導を渡してやろう。
ひとひねりにしてやるぜ。身の程を知るな。置いておけ。次は容赦しねえぞ。さすがですな。将兵らの士気も高まりましょう。こんなとこまで一人でよく来たよ。死ぬね。でも友達いないって悲しいよね。これで頭を冷やせ。ここまでか。悲しいよ。これで頭を冷やせ。我が知略に勝とうなど片腹痛いわ。実に力強きこと。我らも本戦さを冷やせ。これで頭を冷やせ。これで頭を冷やせ。ここは光れば。これで頭を冷やせ。父上の代わりに。これで頭を冷やせ。なれないかもしれない。身の程を。私は私の全て。僕を守る。これで頭を冷やせ。次こそは我が知略でお前を倒す。素晴らしい戦ぶり。よし、我らも武名を上げるぞ。知略に勝とうなど片腹痛いわ。これで頭を冷やせ。次こそは我が知略でお前を倒す。敵将、私が討ち取った身の程を知るな。私はこれで頭を僕の未来を託されたのだ。負けるわけにはいかない。素晴らしい戦ぶり。よし、我らも武名を上げるぞ。身の程を知るな。身の程を知るな。大使は死にえた。先人たちをお許しあれ。計算通りです。今こそ策を披露しましょう。身の程を知るな。これで頭を冷やせ。今の職は貴様一人の才に支えられている。身の程を知るな。貴様を撃てば職は滅びよう。義弟よ、身の程を知るな。あなたさえ撃てば我らにも勝機があります。これで頭を冷やせ。引くことがそのまま負けではない。私があなたの相手にしよう。身の程を。だからこれ以上皆を傷つけないでほしい。
これで職は滅ぶ。あっけないものだな。異色の戦いを脇目に防衛を貫いた五段、国力は十分だろう。油断はできない。出過ぎた。これで頭を冷やせ。鮮魚の輩に負けはせん。これで頭を冷やせ。身の程を。助かりました。一人で勝てると思ったか。そう甘く見るとどうなるか思い知れ。これで頭を冷やせ。私も輝きましょう。そう。
中でもより鮮やかに。親子揃ってしつこく孫を狙いおる。その傲慢な頭に石壁を思い出させてやる。それがしには先人たちの意志を継ぐ責任がある。美しきこの孫悟の地をむしらに蹂躙させまいぞ。身の程を知るな。最後の炎を切ろう。知るな。荒涼とした戦場か。敵将、私が討ち取った。これで呉も我が支配するところとなった。総士官の新しき世は今から始まる。逃がさん。この世の果てまでも追いつめ打ち果たせ。必殺ブエーラ戦脚。相の部相当のものとお見受けする。武の拙者と幸せ狙いたい。そこをどけ。我が闘志をここでは受けきれん。
毎日一族の無念を晴らした。みんなどうか安らかに眠ってくれ。ところでした。援軍感謝いたします。知略のみでは武を死の限界。Yeah.
じき闘志を。相手にとって不足なし。いざ超支流参る。あなたの部には曇りが見えます。収まるべき鞘が見出せ。雪島到来だ。誰ごと。この部は正義のために。貴様ら侵略者を打ち払うのだ。この撤退は筋書きと思います。敵将魔法器が撃ち取った。攻めるなら今、敵陣に向かって突撃する。待て、必殺お前ウェーラペッキャル倒せ。危ないところでした。援軍感謝いたします。私のせいさ。あなたの命運もここまで。次こそ。敵将馬毛騎が討ち取った。どんな凍結かと思いきや、こんなヤサ男だな。おめえなんかで俺様の相手が務まるのかよ。必殺侮るな。なんと不当の凍結も我が闘志に打ち砕け。さすがですな。必殺将兵らの士気も高まりましょう。Yeah.
いらっしゃい。また大層な軍だね。ここは慎重に行こうよ。しねえ、バカ。これぞ天の助け、助け出し頼みますと。防御確保しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。オーラマンが知略でお前を倒す。疾風だ。こいつは豪快だ。俺もこうしちゃ折れませんな。お待ちかね、疾風だ。お待ちかね。よく来たな。反撃するぞ。清涼の将は武器武を持つと聞く。いざ勝負。うわ、何か期待されてるよ。逃げても追ってきそうだし、やるしかないね。まとめて吹っ飛ばすぞ。奥義レッツ風船。お、こりゃ風向きが変わったな。お待ちかね。気合入れ直して攻めるぞ。奥義レッツ風船。いや、よし、死ねぞ。疾風だ。よし、あんたが相手だぞ。疾風だ。お待ちかね。馬長ってのはすげえ強いらしいな。ひょっとしてお前も強いのだ。どうだろうね。試してみる。過去を現状の軍の本領大したね。みんなここまでにしてもらえ。攻撃で風船。我が将兵をたやすく突破するとは、だがわしの前に現れたことを後悔するぞ。敵討ちは終わったよ、若。それでこれからどうするんだい。
って無茶だよね。まあだから楽しいんだけどさ。さあ俺と勝負だ。覚悟しろ。お待ちかね。勝つことがそのまま負けではない。王に絶風船撃ち取ったよ。王に絶風船。お待ちかね。悔しいな。進歩は光れば。王に絶風船。お待ちかね。疾風が吹くことがそのまま負けではない。一旦引き、次の策を講じねばな。王に結構好き勝手やってる。あんま調子に乗るなよ。味方の援軍が近づいている模様。奥義味方はいねえぞ。覚悟しやがれ。ここまでか。すまんが俺は引かせてもらうぞ。おお、一人が。お待ちかね。まったく、ご苦労だ。知略に勝とうなど肩払いたいわ。お待ちかね。よし、どっかが相手だぞ。お待ちかね。素晴らしい戦ぶり。我らも武名を上げるぞ。王に烈風船。お待ちかね。疾風だ。あよ、言ったか。今日はここまでだ。清涼の生き残りにはチョコマンが目障りだ。
私の一族の元へ送ってやろう。負けそうなのに余裕のつもりなの？ああ、かっこ悪いよ。面白いやつ。仲良くしてるところだ。お待ちかね。今は引こう。最後に勝利するためにな。大逆転。いや気持ちいいよ。死なない程度の無茶なら俺にお任せってね。
私も舐められたものだな。オーリー熱風船、悔しいな。お待ちかね、光れば体ダメージはどうだい？風船の何？すぐ済むさ。旋律を奏でましょう。希望の光よ。次こそは我が知力でお前を倒す。光よ、敵将討ち取りました。未来を照らしましょう。一人で勝てると思ったか。未来を戦を甘く見るとどうなるか思い知れ。未来を照らしましょう。悔しいな。ここは光れば。敵将討ち取りました。
まるで張り詰めた剣のよう。災いが弾ける前に逃れましょう。この超分煙がお相手しよう。未来を今は飛行。そしてまた戦場で武を競わん。敵将討ち取りました。このアホが、そのような手が通用すると思ったか。未来は次こそ我が血力でお前を倒す。わしが美女を逃すと思うたか。捕まえてたっぷり可愛がってやるぞ。なんておぞましい。そのような定めは受け入れられません。希望よ、光よ。差し上げたいのです。未来を照らしましょう。
リオン。それにこの程度大した苦境ではない。未来は照らしましょう。ここが勝負の分かれ道、いざ突撃。よし、今こそ攻め時だ。者ども、勝てると思ったか。未来は戦を甘く見るとどうなるか思い知れ。この乱世、我が知略で覆してみせよう。レレ、味方の援軍が近づいている模様。現状、生産。敵陣に切り込むぞ。遅れを取るな。やだ、どれだか先走ってしまわれたのかしら。そう、撃ち出す好機なのだ。邪魔をするでない。未来は永続は再び立つ。日がまた昇るようにな。自分と音楽のみならず海も通じるか。やはりその際、何にも変えられぬ価値がある。この身は曹操様にお救いいただいたもの、お使いし豪に報いたいと存じます。張り詰めた空気が戦場を満たしています。
一刻も早く曹操様をお救いしなければ。ぜい、キャラ交換者の相手よ。ぜい希望の光よ、未来助かった。未来を照らしましょう。あの者の具が折ったとは、命があっただけよしとするかな。敵将討ち取りました。やってくれるな、我が陣営も規制が上がろう。希望の俺様が相手だ。覚悟しやがれ。希望の光よ、未来を続くぞ。おっと、俺が苦戦してるように見えたか。いや、内緒だがな。そりゃ敵を欺く策だぜ。いざこの長州と勝負してもらおう。未来を照らしましょう。お前のおかげで助かった。礼を言う。照らしましょう。我が闘志まだ消えてはいない。いずれまた勝負だ。未来を敵将照らしましょう。討ち取りました。未来を照らしましょう。うん、大したものよ。ありがたい、来てくれると思っていたぞ。それがわしと劉備の定めよ。これ以上死にはさせん。貴様は俺が倒す。未来を照らしましょう。
くれたな。ここで私の知略に屈するがいい。聞いて参上した。俺も学ばせてもらえるだろうか。お願い。お主の武器が姫様にふさわしいかいな。わしが試してやる。へえ、面白いことやってるじゃないの。おしまいにするな。ちょっと混ぜてもらっていいかい。次は負けそうだわ。魏軍の追っ手が迫っているか。レイシ、すまない。私を支えてくれるか。今さらですね、尊敬様。私の役目はあなたをお守りすることです。癒やしの雨よ、お願い。お
しまいにするわ。悔しいな。ここは光れば。私も舐められたものだな。おしまいにするわ。悔しいな。ここは光れば。おしまいにするわ。おしまいにするわ。聞くことがそのまま負けではない。癒しの雨よ。天人骨が皆の思いを受け継ぐ本部の中心。練習、私たちで必ず守るわよ。ええ、姫様。ですが、無理は禁物ですよ。あなたも私たちの大事なお方なのですから。練習やるわね。私も頑張らなくちゃ。超訓練がもらい受ける。お願い。
今は飛行、いずれまた戦場で武を競わん。敵将討ち取ったわ。ここに尽きたようだな。孫悟と共に消え去るがよい。お願い。今は飛行、最後に勝利するためにな。敵将討ち取ったわ。天使やるわね。私も頑張らなくちゃ。ありがとう、レイシ。苦労をかけた。私はお前に助けられてばかりだな。大切な方を守るのに苦労だなんて。さあ、孫権様、帰りましょう。我が家に。
力に負けません。一冊引くことがそのまま負けではない。敵将打ち取ったり、このまま負けではない。その器、私が測ってやろう。終点ライブ
ったり。軍師諸葛亮が相手か。だがこの天水の地守り切ってみせる。風天雷鳴山。私の知略に勝てると思いか。守ることが私の使命。最後まで力を尽くして果たすまで。必殺風天雷鳴山。勢い任せ。逃がすか。命を縮めることに。必殺終点雷鳴山。もはやここまでか。必殺終点雷鳴山。私がお前の相手だ。必殺その分食べさせてもらう。終点雷鳴山。死ぬつもりはない。撤退する。必殺どうあがいても私の手中ですよ。一冊あれほどの戦闘が終点雷鳴山。私の前に立ちますか。その際敵にあるのが惜しいですね。
数に劣る我らが勝つ方法は一つ、総大将を討つのみ。諸葛亮、覚悟。天水の切り打ち、見事な武勇と知略です。あなたのような弟子が私にいれば。託されたものを思い、力に変えるのだ。一冊、私の知略に勝てると思いか。一冊、受け止めた。ここは光れば一人で来たぞ。私も舐められたものだな。やっと、お待ちどうさま。覚悟を中堅とは俺のこと。決まった。完了しない。一歩でもいいから承知。よっ、このまま畳みかけよう。受験雷鳴弾。場所でも出会おうと。今日は一冊、お前の顔は見飽きたぞ。無限雷鳴弾。一冊、この無限雷鳴弾。これからもついてるな。さらば。敵将撃ち取ったり。私にも背負っている志がある。この命を懸けて義は私が守ってみせよう。この勝利は第一歩に過ぎない。義を討ち、神の世を築くまで戦いは続く。元に迫った先帝と上昇の思い、今こそ果たそう。空天雷鳴弾。命がけの策お見せしよう。一発、耐えろ。空天雷鳴弾。今が危急存亡の時。この戦況を跳ね返して勝利をつかむ。一冊、どうあなたがいるかと。一冊、私は死んでも死にきれない。おがつか。一冊、無限雷鳴弾。こう司祭感情をつかまつった。超指揮だ。この私が相手をしてやる。一冊、無限雷鳴弾。元気に何しやがる。後悔するなよ。俺は本気だと強いんだ。一冊、無限雷鳴弾。死人の言葉に縛られるボングどもめ、おがつか。新しき世に貴様らはいらぬ。人なきお前たちに天下を渡さ。今ここに滅び、我らが人の世を築くのだ。終点雷鳴弾。一冊、敵将撃ち取ったり。天は
我を選ばすか。長所、ついに祝賀を果たしました。神の世はもう目前です。ひねりにしてやるぜ。風天雷鳴ゾーン。
そんなに目立ってたら追うしかねえわな。こんなのありえないんだけど。さよならだったりして。無限大レーザー一冊。
ひとひねりにしてやるぜ。受けんじゃねえぞ。さすがですね。私が見ることだけのことは。受けんじゃねえぞ。こっちもすごいものがあるんですね。しばしお付き合いもらおうか。受けんじゃねえぞ。一冊私に勝てるってことか。なんてもうまいな。終点雷鳴弾一発。終点雷鳴弾一発。終点雷鳴弾受けろ一発。終点雷鳴弾勝利するためにな。運命だけは操れませんでしたか。一度下がろう。私は疲れた。馬毛騎の戦上を当てるがいい。あなたに求められるとは嬉しいね。私もまた共に戦いたいと思っていたんだ。必殺の命を待て。無理は的確。悔しいな。ここは光れば。今日白夜会える。
い旗を。ここを通るには俺を倒すしかないぞ。お前にその度胸はあるか。必殺ウェーラフィッカー。急ぐ。私の知略に勝てると思うか。必殺俺は勝つんか。ここであったがあんたの不運だ。私にはそなたの姿がまぶしい。なぜそんなに輝いているのだ。
ようこそ。
またいい腕っぽいね。ちょい、俺に見せてくれない？俺は誰にも負けん。出過ぎたようだ。天領の輩に負けはせん。最強！
場で遅れを取るとはな。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。メタ子供、置いておけ。次は容赦しねえぞ。突撃じゃ。わしに逆らう者は肉の塊にしてやるわ。あれは面目が立たない。勝負を見せよ。勝負してもらおう。貴様が挑戦の憂いなら俺が打ち果たす。最強を見せてやる。最強を見せてやる。我が知力でお前を倒す。最強を見せてやる。惚れ惚れするほどご立派ですな。最強を見せてやる。熱くなってまいりました。最強を見せてやる。貴様ら雑魚の分際で挑戦に手を出すか。最上天を残さず消し飛ばしてやる。裏切り者め、ろくな死に方をせんぞ。王政様、これで私はあなたと。挑戦、お前は誰にも渡さない。これから先いつまでも俺のそばにいろ。叩き潰してくれる。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。最強を見せてやる。最強を見せてやる。そのことがそのまま負けではない。
と邁進せん。
子ども。悔しいが、ここは光れば。攻めてもくたびれるだけか。全軍本陣中心に守りを固めろ。最強を見せていくぞ。敵との進化を引き出せるのはこの俺だけだ。最強を見せてやる。あなたに求められるとは嬉しいね。決めた子ども。私もまた共に戦いたいと思っていたわ。育てるのも年を。
郊外の相手に手加減など無用ですね。死の子を全力でお相手します。良いものよ。この老体も若返った気がするわい。